はい、皆さん、こんにちは。アイザで生きてる。今回もイエローでーす。ケイちゃんです。はい、ケイちゃんですね。今回もね、楽しくね、あんまり楽しくないんだけど、話題としてはね。でも楽しくやっていきましょうということで、今回のね、話題はですね、ちょっとね、昨日あたりもね、ちょっとね、新しいニュースということで、ちょっとお伝えさせてもらったんですけども、まあ、いよいよですね、本日ですかね、本日、行われています、北京、冬のオリンピック、北京オリンピックも、今日、あれですよね、もう終わりということで、まあ、なんか短かったような、長かったようなというような感じですけども、例のですね、フィギュアスケートの問題に関しては非常にですね、多くの物議を醸し出しましたねというような中で、またどちらかというとね、かなりショッキング的な話が入ってきました。そのことに関してね、ちょっとね、お話しさせていただきます。でですね、例の鉄の女と言われるロシアのフィギュアスケートのコーチ、トゥットベリーゼさんのに関するですね、話なんですけども、どうもですね、その元教え子の人からの暴露というようなことをなんかドイツのね、メディアが暴露したっていう話なんですね。で、実はですね、その元教え子の方もお名前がね、実名が出てこんなことあったよっていうようなことがね、記事で出ております。まだね、これ今朝出たばっかしの記事ですので、ご覧になって、あ、これ昨日か。ごめんなさい。昨日ですね。昨日出た記事なんですけども、まだご覧になってない方がもしかしたらいらっしゃるかなという気がしますので、ちょっとね、皆さんね、注目だなという感じしますね。でね、記事はね、トースポンが出してるやつなんですけども、ちょっとね、全部は読みませんが、ちょっと一部ね、抜粋していきます。でですね、ですね、うん、ドイツ紙のですね、ビルトという、そういったような雑誌があるようなんですけども、ドイツ紙ビルトによると、かつて同コーチに指示したロシア人フィギュアスケーターの、ポリーナ、シュボデロワさんという人がいて、もうまだね、まだ今現在19歳らしいんですけどね。その19歳の人がインスタグラムのライブインタビューで、練習がうまくいかなかった場合、蓋を閉めた状態のゴミ箱に入れられ、練習が終わるまでそこに座っていなければならなかった。それでその時ですね、そのトゥットベリーゼコーチから、ゴミはゴミ箱の中に入るのよと言われただけだったと当時を振り返った。恐ろしいですね。その練習してる間ずっとですね、ゴミ箱に入れられてですね、蓋を閉じられた。まさしくゴミ状態にされたっていう話なんですね。なぜならば練習でうまくいかなかったからあなたはゴミでしょうみたいな感じでゴミ箱に入ってなさいっていう形。ちょっと考えられないけどね。まあそういったようなね、もう、まあ、かなりちょっとね、行き過ぎだよね。というようなね、話ですね。で、あとはね、もうちょっとありますけど、さらに同紙ですね、さっきのドイツのビルドという、メディアですけど、さらに同紙は、シポデロワさんが過去の複数のインタビューで文科生だった時について、足の指が2本折れたとしても1日100回同じことをやるだけ、必要なら200回の時もあったと語っているとも伝える。足の指のを2本骨折してもまだ練習させられた。これもすごい話ですね。もうなんかこうなってくると、どうでしょうね。皆さんもスポーツなのって感じですよね。なんか恐ろしいね。まあそういうようなですね、申し上げましたように、ドイツ紙が暴露しました。その暴露した内容というのも、もともとの教え子ですね。このトゥットベリーゼコーチの教え子、今現在19歳。どうもこの19歳の女性、女の子で、まだ女の子ですね。はもうなんかね、現役引退してるようなんですね。だから、まあ大体もう皆さんもね、今回優勝した、金メダルを取ったシェルバコワ選手だとか、銀メダルのトゥルソワ選手なんかも、確かまだ17歳ぐらいだったですよね。で、前回のピョンチャンの時には、私もね、結構フィギュアスケートの好きなんで見るんですけど、前回のピョンチャンの金メダルを取ったザギトワか、選手も当時15歳でパッと出てきてですね。で、でも今現在もうね、今現在19歳ですよね。もう、現役退いてるというようなね、状況ですよね。なんかもうこのスポーツというかですね、この競技だけはなんかもう10代の半ばぐらいがピークみたいなね、そんな感じですよね。だから今回その金メダルとか銀メダルを取ったね、
その ROC の、シェルバコワ選手だとかトゥルソワ選手も次のオリンピック出てくるか分かんないですよね。それぐらいなんかね、4回転をぴょんぴょん飛ぶとかね、そういうような選手がどんどん出てくる。でもそのどんどん出てくることはいいんですけど、どんどん出てくることは国の誇りとしてはいいんだけど、あまりにも今日申し上げました通り、ゴミ箱に入れられるとかね、なんかね、足の指を骨折しても練習させられるとかね。あとはちょっとね、昨日私別の記事をね、紹介させてもらったんですけども、別の記事では、なんだっけ、スケート場が工場で、選手は原材料で、で今回の例のですね、まあ、あの問題があったそのワリエワ選手もですね、まあ、結局はワリエワ選手も製品だっただろうと。もう要はですね、その金メダルを、金メダル再生工場というかですね、金メダル製造工場というかですね、そんなような記事も出ておりましたけども、まあ、それは一種の比喩的な記事だったんですけど、今回はね、このドイツ紙の暴露が実名が出されて、そういうような暴露があったということなんで、本当なんでしょうね。うん。で、IOC のバッハ会長なんかもなんかね、さすがにこのトゥトゥベリーゼ工事に関しては、いろいろ苦言を、発しているようですけども、それに対してもなんか、このトゥトゥベリーゼ、コーチはなんだっけ、途方に暮れてるとかなんかね、なんか、わけわかんない、ちょっとね、ことを言ってましたけどね。まあちょっとね、やっぱりお国違えばなんとかじゃありませんけども、皆さんどう思いますかね。なんかこれも完全、もうなんかね、私はやっぱり日本人ですので、少なくとも日本人的感覚で言うと、これもスポーツじゃないですよね。さっき申し上げましたように、金メダル製造工場というかね、もうなんかそんなような感じになっておりますよね。だからやっぱりね、そのオリンピック精神ね、やっぱり平和の祭典オリンピックですよね。今そのウクライナの問題なんかあってね、片やウクライナの問題がある、片や NK 国のね、例のね、バーンとミサイルの問題があるとかね、いろいろありますけども、やっぱりね、このオリンピック、そのスポーツ選手というか実際の競技者には全然関係ないですからね。競技者にとってはあくまでも自分がその4年間培ってきた、やってきたような練習を実際その本番の場でいかにですね、うまく出せるか。それによってメダルなんていうのは結果ですしね。メダルだろうが4位だろうがね、入賞だろうが、それこそね、20位だろうが30位だろうが、その選手が4年間やってきた成果を一生懸命やってですね、それに対して一生懸命その成果を出してくださいということで、皆さんも応援してる。私もそういう観点で応援してるので、メダルが全てじゃない、金メダルが全てじゃないですよね。ちょっと考えられないですね。というようなことで、もう世界的にこのトゥットベリーゼ工事は有名人になっちゃってですね、世界的な物議を醸し出しているというような状況で、プラス今回ですね、ゴミ箱に入るみたいなね、そんなような、暴言が以前吐かれていたようです。皆さんどういうふうに思いますかね。怖いねっていう感じです。ということで、ちょっとね、速報的にこの、記事の内容をお伝えさせていただきました。すいません。どうも失礼します。それではまたね。バイバイ。